はじめまして、ユニティテクノロジーズの大前です。ユニティテクノロジーズの、京野と申します。今日よろしくお願いします。今日はユニティちゃんの今日はユニティちゃんのお話をします。はい、はい、まず僕らのちょっと自己紹介からね。はい、この右の人がちょっと殺し屋っぽい写真なんですけど、はい、あの僕が、ユニティの、日本の人で、で、まあ、彼もユニティの日本の人なんですけど、どっちも日本人、あのなんですけど、あの京野さんが、テクニカルアーティストとイラストレーターですね。あの僕がなんかその他のことを やってます。発端はプロデューサー、プロデューサーね、プロデューサーねを、はい、してます。はい、で、早速、ちょっと、ユニティちゃんの話に行きたいと思うんですけど、思いっきりこういうことですね。はい、分かりやすいですね。分かりやすいです。非常に分かりやすいですね。はい、いかにも日本、これ以上説明することはない、はい、ないですね。はい、終わりです。まあそれは冗談なんですけど、はい、まあこれ発端ですね。やっぱ可愛いキャラでゲーム作りたいよね。うん、もうテンションが上がるからね。テンションが上がるね。最初、一番最初にその京野さんと会った時に、京野さんはフライトユニットという会社に勤めていて、うん、で、まあなんか一緒にやろうよみたいな、ね、ね、そんな、ことになったんですけど、ちょっとその前にですね、まあこういうことがありました。あの京野さんはちなみに、NTNY という、ハンドルネームでアーティストを、ずっとやっているので、はい、いろいろとコンシューマーゲームの開発をやらせていただいてまして。なので、このスライドの中ではたびたび京野さんのことは NTNI というふうに書いてあります。あ、はい、でまあ、要するにユニティに興味があったんだけれども、うん、ユニティ立ち上げてみたらあのハゲと配管工しかいなかった、ね、いなかった、はい、テンション上がらなかった。もう寝ようと、寝よう、もう寝るしかない、3年待とうみたいな。でそれでね、こうあの僕があのちょうどフライトユニットに行って、うん、あのなんかやろうよという話をしたら、うん、京野さんが起きてきたと、面白そうな話があるって言って、そうです、うん、まあ、それで一緒にやることよっ。でそれでですね、一緒にそのこのユニティで、使える可愛いキャラクターを作ってみんながゲーム作れるようにしようよっていうのをやり始めたんですけど、うん、そうですね、で一番最初それ話をした後にこう出てきた、デザインがこれね、これね、レン、はい、プロトタイプユニティちゃんですね。そうですね、これプロトタイプですね。これもう2年以上前ですね、うん、2年、そうですね、2年半前ぐらいだね、うん、これね、うん、かなり実はこのプロジェクトは長いことやってます。かなり初期のデザインですね。そうですね、そうです。で、うん、まあこれを使わなかったんですけど、なんでダメだったのっていう話ですね。もともとはあの雑誌用に書いた1枚のイラストがあって、それのキャラクターをまあこれ案外ゲームっぽいしいけるんじゃないかなということで、これまあとりあえず作ってみっかと、あのそのフライトユニットの会社で、まあ、僕と代表の松本っていうのはいるんですけども、二人で一緒に作ってたんですけど、いざ作ってみると意外となんかパッとしないと、なんかこれキャラクターに見えないなということで、まあこうしかめっ面をしていたわけです、ね、これなんでキャラクターじゃないんだって、いうことなんですけどね。あのなんでこれは使わなかったのかと、うん、まずあの書きにくい。そう、書きにくい、書いてて大変、うん、ごちゃごちゃしてるんですよね、うん、こうなんかその決め手になる要素がね、あのないっていうのが可愛いんだけどね、うん、可愛いんだけどね、うん、であと、色使いとかね、そうそうそう、そう、うん、いいんだけどディティールが細かすぎて、うん、でなんかこうゲーム的に揺れそうなパーツも割とちょっとおとなしめで地味なんですよね、うん、で、うん、動いてる時に追従するものとかがそんなにないから、揺れ物がない、揺れ物がないので、こうアクション映えしないって、ね、そう、どうせだったらあのメカニムもちょうど入った頃で、そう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 、そう、ね、ちょうどその話を、そう、メカニムをね、そのなんだろうな、バリバリ使ってどんどん動かしてほしいねって、うん、言ってたんだけど、これ動いてもあんまり、うん、パッとしないねと。そうなんだね、そうなんだ、あの腰のやつがね、なんかちょっとパッとするかなと思ったら意外と地味で、それで要するにそのなんだろう、その組み合わせるとこれはなんか覚えてね、記憶に残らないねって、うん、そう、印象に残らないんです、うん、なんかちょっとエヴァっぽいなとか、うん、なんとかっぽいなって思われちゃうような要素が多すぎたんですよね。そうですね、うん、
で、まあ、要するにその可愛いとかセクシーとかだけじゃ食っていけない世の中なんです。その通りなんです、はい、で結局これはキャラクターじゃなくて可愛い女の子がコスチュームを着てるだけだねという、いう話になる。でそこでデザインの、このプロトタイプのですね、デザインから来て2つ、まあ、要素があって、描きやすいキャラクターと描きにくいキャラクターとい いうのが、あるんですよね、うんうん、で、まあ、これはいいとか悪いとかいうそういう話じゃないんだけれども、うん、このなんだろうな、キャラクターをデザインすると、キャラクターデザインをするとかキャラクターコンテンツを作るって時はすごく大事なあの観点で、うん、描きやすさ、描きやすさですね。で描きやすさを描きやすいキャラクターにするか描きにくいキャラクターにするかっていうのでちょっと違うんですよね。で描きやすいキャラクターにするとメリットとしては、ファンのアクティビティがたくさん増えるとか、あとはあのたくさんあのなんだろうな絵をあの用意しやすいとかね、そういうのがありますね。ちょっとカンペを見させてください、はい、で、あの描きにくいキャラクターっていうのはあの逆にそのアーティストとの結びつきが、うん、あの強くなって、ね、作品性とかがあのどんどん上がるし、うん、ちょっとブランドイメージがつきやすい、ブランドイメージはつきやすいねとか、 3D モデルにした時に、活かしやすいというか、うん、もうだって、まあ、勝手にコンピューターが書いてくれますからね。そうなんです。なので 3D にする時にはもっとこうやるし、まあ、何よりそういうすごいキャラクターってなんかこう見た時すげえってなる、すげえってなるんだけど、でも書いてもらおうとすると大変なのね。二度と書きたくない。そうなの、うん、で、まあ、そういう意味ではこのデザインのちょっと違い、これ両方とも京野さんのお仕事なんですけど、うん、左側がユニティちゃんですね、うん、ユーザビリティセントリック、右側がブランドセントリックですね。これは、はい、あのガストさんのゲームですけれども、うん、書きにくいですな、斜め線が多い、可愛いんですけど、まあ、あと作品のなんか世界観が分かる感じがしますよね。真鍮パーツが多いとか、うん、まあ、あのちょっと レトロというかスチームパンク寄りな記号がちょっと入ってみたりとか、うんうん、ファンタジックな感じがしたりとかっていう、まあ、逆にユニティちゃんの方も全然そんな難しい模様が何も入ってないと、うん、とても描きやすいので、あ、皆さん描いてください本当に、うん、描いてて楽しいっすよユニティちゃんは、うん、はい、もう自分でデザインしててなんですけど、はい、でこのキャラクターデザイン、ゲーム用のキャラクターデザインということでこの大きなお酒とね、うん、あと、なんかあの稲妻みたいな、なんかあの触覚 ねと、あとその色、それあの配色ね、うん、それだけも合わせるともうユニティちゃんに見える、うん、見えます、うん、っていう、それがそういうその、そういうそのなんだろうな、見た目の要素っていうのをあのデザインするっていうのがあのそのキャラクターデザインだよねっていう、うん、そうですな、そっちのもうこの角が本物本体だからっていうね、これが本体だから、って言われるぐらい、初音ミクの緑のツインテールと同じです、ね、ツインテールみたいな、そう、で、このユニティちゃんのデザインだったんですけど、うん、で、まあ、このプロトタイプの後にこの、あの、大鳥琥珀の、そうですね、デザインになりました。これがまた、紆余曲折ありまして。そうですね。本来ユニティちゃん、あ、もう次っちゃっていいのか。あ、いいよいいよ、うん、はい、うん。本来ユニティちゃんっていうものは、ユーザーさんがディレクターとしてゲームを作るための、まあ、フリーなアセット、素材みたいなものなんですけども、そこに本来、こう、性格であるとか、食の好みとか、っていうのは特に必要ないはずなものなんですよね。ユーザーさんが自分のゲームの中で考えて入れ込めばいいものなので、ただまあそういうものがないと、例えば美味しいものを食べた時の顔とか、なんかこうテンションが上がってる時どういうポーズを取るのかっていうのを、まあ、僕が単純に描けなかったんですね、まあ、へっぽこだったわけです。で生まれたのが大鳥琥珀というセッティングアセット、設定アセットですね。設定ですね、はい、英語に書いたセッティングアセットにしました。はい、はい、デデン、設定アセット、もうこれ完璧にいいよ、はいはい、でこのセッティング、まあ、あの設定アセットっていうのはあの何かっていうと、まあ、あのシェアードワールドみたいなもんですね。このユニティちゃんのユニティちゃんっていうのは本当はどういうあの子なのかっていうのをあのちゃんとしたその人間として生きてるんだよっていう、うん、そうちゃんとした人間として、生きていて、で自分の世界に住んでいて、うん、であの毎日何かこうね活動していてと、うん、友達もいてという、うん、そういう、ものなんです。であのただユニティちゃん自体はそれを使って作ってもいいし、うん、それを使わないで作ってもいい、うん、自分の、ゲームの中にもう単純にもうあのマスコットとかね、うん、もう普通に
何のバックグラウンドもない、あの、あるいは自分で作ったバックグラウンドのものとして登場させてもいいんだけれども、うん、あのそれって結構大変なんですよ、うん、だから設定を考えるのがめんどくさいとか、うん、あの設定考えてる暇があったらコードを打っていたいっていう人たちに向けて、まあ、使ってもいいよと、うん、あの本当によかったら使ってくださいと、あの便利な設定群ですな、うん、でまあ、あの例えば友達とかその住んでる人とか、そう、あのこういるんです、お母さんとか、で、まあ、こういうそのこういうそのやめなさい、僕の一番やめなさい、あの こういうそのなんだろうな、あの世界観っていうのを提案すると、うん、ユーザーとユーザーの間でその世界観を緩くこうシェアして、あの作品のコラボレーションとかもしやすいし、うん、そういう意味においても僕らがこれをちゃんと育てていこうと、うん、いうことで、作っていくことにしました。なんかね、例えばこうユニティちゃん使ってゲームを作ってる途中にこう敵キャラが欲しくなったっていう時なんかに、なんかこうひょっとしたらこう誰か 3D モデリングができる人がこの辺のキャラクターを作って出してくれるかもしれないし、まあ、僕らが出すかもしれない、うん、まあそうだね、うん、そういう感じです、うん、で、でね、まあ、ユニティちゃんはこうなったわけですね、というわけでございました、はい、うん、これ鯉のぼりの絵なんですけど、かなり気合を入れた、うん、あのやつでクールな絵に、はい、で、まあ、ユニティちゃんのデザインというのは本当にその、意図されたもの、で、うん、そうですね、まあ、今は説明した通りではあるんですけれど、まあ、これは僕のどちらかというとデザイン哲学に近いものなんですけど、まあ、デザインとはやっぱ目的のための機能設計、すなわち 100% の意図であると、デザインは意図がある限りにおいて全てを解説してよい、意図のない設計はデザインではなく感性から、まあ、書いた人の感性から導き出されたアートである、アートを解説するのはただただ無粋であると、我々はこれをうまいことこう炒め直しながら、そうですね、調理してキャラクターを作っていかなければならない、これがキャラクターデザインであるっていうのは僕の哲学であると、うん、例えばそのもう少しあの深掘りしていくと、うん、あのまあ、デザインっていうのはあの実は絵がいらないですね、うん、なくてもできますね、うん、横 の, その細いなんかいっぱい文字が書いてあるやつはあれはそのあのどういう人なのかとかですね、そういういろんなことがこう書いてあるんですけど、まあそれをどこで生まれてとかね、それをビジュアライズするとこうなるよっていうことなんですね。で、あのこのキャラクターデザインのそ の, あの前ですね、まあデザインって言葉はちょっとあの便利すぎるね、うん、なんかクライアントは簡単に言ってくるんですよね、あの多分皆さんにもデザインをされてる方もいらっしゃると思うんですけど、なんかあれデザインしてとかこれデザインしといてとか言うんですけど、そんなこと言われてもなみたいなことって結構あると思うんですよね、うん、でそれがまあなんでかっていうと、いわゆるその絵を作ればいいっていう話じゃなくてね、うん、そうなんです、あのこの子はどういう子なのか、パーソナリティとかどこで生まれたのかとか、うんね、どんな人生を送ってるのかとか、そういうものがあって、それが初めてそのじゃ あ, あの いわゆるその絵になったらというですね、うん、あの動き始めたらどういう見た目なんだろうということをやるんだ、これデザインとビジュアライゼーションでは実は違うことであって、うん、でこれをまあちゃんとやったよと、そうですね、いうことですね、これをまあ幸いにして僕がやらせてもらえたっていうのが一番大きいです、ええ、あの、うん、お前さんからね、あの特にキャラクターのオーダーが全くなくて、はい、もうなんかでも僕はその細かいどういう生まれなのかとかいうことがないと絵が描けないので、はい、じゃあそこからやろうみたいな話ですね、そうそうそう、ね、やりましたね、はい、全部好きにしろよと、そんな感じです、もうぶん投げです、ぶん投げましたね、ひどいですね、いえいえ、うん、まあ好きでしょみたいな、そう私設定考えるの大好きでございます、まあ、そんな感じで、で、こうなったわけですね、うん、でまあ、彼女はやっぱゲームで使ってほしいので、あのゲーム向きのキャラにしようと、でそれはやっぱあのしかもあの結構 こういうキャラクターっていうのはあんまりアクションゲームに向いてないキャラクターが多いんですね、まあ、初音ミクもそうだけれども、あんまりなんかそのなんだろうな、あの剣ぶん回したりとか銃撃ったりとかしないでねみたいな感じなので、うん、そういうことをできるキャラにしようと、そうですね、うん、やっぱりゲームらしいっていうのも変な言い方ではあるんですけど、うん、やっぱキャラクターが元気に動き回って剣振ったり銃撃ったりしたいよと、うんね、そうした時にやっぱあの動き回った時に楽しく動いてほしいですよね、うん、さっき あのプロトタイプの方でピュイピュイと出てたなんかあの、うんね、ちっちゃい尻尾なんかよりもこう大きいお酒がドーンと動いてくれた方が絵的にあの自分の作ったゲームかなんかの紹介スクリーンショットを撮る時にのやつ絵も多分結構映える感じになると、うん、
でそうですね、動いてる時にね、その追従したりとか、そのね、ブンブン回ったりとかすると、やっぱりその動きが華やかに見えるからね、うん、そういうことでこんな感じになったよというのと、あとそのせっかくそのポーズとかをね、うん、ちゃんと作っても、うん、服が全部隠しちゃったら、そうやっぱり残念なので、しかもゲームによっては本当に体の向きとかがちゃんと分かんないといけないので、うん、まあ、なので体のラインを隠さないようにしようと、うんうん、でもう一つ大事なのが配色ね。配色これ大事。これが配色なんですけど、これなんだか分かります？これなんだか分かります？この線のやつ、これ分かった人手を挙げて、手を挙げて、あんまり、あ、ちょっといるかな、うん、これね、ストリートファイター2のキャラクターの、カラーリングです。そうですね、しれっとユニティちゃんがいるんですけど、分かるでしょ、こうやって見ると、そうそう、うん、こんだけ単純化してもやっぱり個性があるっていうか、もう見た瞬間に分かるデザインだからの配色であるっていうのは結構やっぱ大事であると、うん、どうしてもやっぱり iPhone とかで見ると画面ちっちゃくなっちゃうので、そうした時にでももう、あ、ユニティちゃんだっていうのが分かるようにしようと、うん、いうことでこういう配色を考えてるんですね、うん、で、一つだけ、ただこういうそのなんだろうな、全部こう 100% デザインというところではないところがあって、うん、それが、こちらでございます。スクール水着ですね。はい、スク水です。スク水です。はい、はいはい、スクミズご存知の方いらっしゃいますか。はい、スクミズご存知の人は、はい、はい、まあでもなんか笑いが出てたから、うん、大体なんとなく分かってる、なんとなく分かってですね、はい、これは僕の趣味です。はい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 、でただ理由も、やめなさい、そう、これが最初にあったやつ。そう、最初はねこれは僕が直したやつ。最初はビキニとかだったんですよね、うん、なんですけど、ちょっと直そうということで、うん、ビキニだとなんかやっぱり飛んだり跳ねたりするとね、そうそうそう、下着に見えてしまう。そうなんです。っていうので、この大前さんが、そうなんです、下水着にしろーと。そうそう、でそう、どうせだったら水着にした方がジェネラルパーパスなんだから、水の中にも入れるじゃないかと。Oh, yes. なんでフォームフォローズファンクション、なんという完璧なロジックだという、yeah. っていうね、うん、はい、ね、Thank you. Thank you very much. はい。でね、はい、それでね、その後ですね。で、あとその、うん、この青いカラーが彼女はちょっと印象が強いと思うんですけど、実はユニティちゃんはね、ただその実はバランスで見ると黄色とかオレンジとかの方が量は多いんだけれども、一個だけ入れよう、キーカラーをどうしようかって話をしたときに。うん、ユニティブルーっていう言葉がですね、ユニティの中にあってですね、ユニティブルーご存知の方は、はい、いないでしょうね。いるわけがない。ユニティ起動した時に青い画面、なんかゲームシーンのところがなんか青いじゃないですか。あれがユニティブルーらしいです、うん、でそういう色があるわけじゃないんですけど、我々がそういうふうに呼んでるってだけで、僕がそれをなんとなく耳に入れて、じゃあこれを、この色を、まあ、ユニティらしい色であるということであるならば、じゃあこれを使ったらいいんじゃないかなと思ったんですけど、うん、まあ、多分そのまま使っちゃうと味気ない、面白くないし、なんか起動した時にその青い画面と青いキャラクターがいたら埋もれてしまう、これは良くないということで、その補色である黄色を使ったんですね。一番大きいお下げのパーツ、髪の毛ですね、うん、っていうので基本的に青い背景で映えるキャラクターにはなってるんですけど、まあ、おかげで多分キャラクター自身が青いイメージがあるっていう風に取られていたら、この狙いは割と大成功しているという感じなんですよね、うん、そういう感じですね。で、まあ、こんな感じでキャラクターのデザインをこう、うん、どんどんやってやってきた、やってきて、でなんとか、まあ、こういう形でローンチできたんですけど、うん、まあ、長かったね、うん、長かった長かったね、本当に長かったね、はい、だってね、うん、普通初期キャラクターでももう作ってユニティで動いてたからね。そうそうそう、そうなんです、そうなんです。で そこからね、なんか本当にこうなんかね、僕はそれ初期キャラクターもすごい大好きで、そうでこれでええやんって思ってたんですけど、なんかいやなんか違うみたいな感じで、そうそう、なんかそれで、いやもうさっさと早くやりたかったからね早くやりたかったから、なんでダメなのみたいな、そうそう、ね、なってましたね、はい。でそれで、まあ具体的にこのなんだろうな、まあ、何が使えるのっていうところに、うん、降りていこうと思うんですけど、実はこの、キャラクターですね、これ実はゲームというかユニティからスクリーンショットでそのまま撮ったやつです、そのまま使ってます、うんうん、ですね。でまずバージョン 1.0 ですね、ちょうどリリースされたやつでは、キャラクターモデルと、シェーダーでアニメーション、が、24
とモーションと12個のポーズとあとはその表情が8個入ってます、うん、で、ボイスですね、あの声優さんも、もうちゃんとつけてですね、喋ります、ボイスも入ってます。で、あとはですね、いわゆるあのメカニムであのロコモーションとかですね、そういうのもあの入っているので、まあ、いきなり歩き回ったらしたりとかするのもすぐ、できますね、ね、とか、まあ、あとその簡単なフェイシャルのやつですねとかあのの機能をちょっと触れるためのものが入ってます。でこれは本当に何だろうな、今までユニティを使うというか、なんかあんまりゲームとか作ってこなかったんだけれども、うん、あのこれを機にやってみたいなって思う人向けになっているので、うん、まあ、多いですね、すごく簡単な、うん、あの内容なんですけど、あのできるだけそんなに難しくしないようにしてます、うん、で、ライセンスは、ユニティちゃんライセンスという、ライセンスをですね新しく、作りました。で、これによって、公開されます。 What is that?でユニティちゃんライセンスというものなんですけど、まあ、なんであの既存のライセンスじゃないのっていうことで、まあ、例えば、オープンソースイニシアチブ の, あ の, そあのライセンスモデルとかあのクリエイティブコモンズとかもライセンスを出してたりとかします。で僕らそういうのもいろいろとあの勉強したんですけど、あのこれはちょっとキャラクターにはあかんなということで、自分たちでライセンスも作ることにしました。でなんでなのっていうことなんですけど、あのまあ、技術っていうのは大体そういうその OSI のライセンスとかあのっていうのはあのテクノロジーとかなんですよね、うん、大体その使うので、あのクリエイティブコモンズはどちらかというとその権利を、うん、あのまあね、維持するためのものなんですけど、あの、まあ、例えばあのテクノロジーっていうのは人格がないので、まあ、例えば皆さんもスパムメールを毎日たくさん受け取ってると思うんですけど、あのオープンソースの、ポストフィックスっていう、うん、あのメールソフトが、メールソフトとかメールを送信するためのサーバーのソフトがあるんですけど、うん、あのスパムメールを受け取った時にポストフィックスのこう評判が悪くなるみたいなことってのはありえないわけですよ、うん、あの技術に対してこうね、なんだろうな、あの言うんじゃなくてそれやってる人が悪いっていうことだ、うん、で包丁とかもそうで、あの誰かが包丁で刺されたからって言って、あの包丁を作ってる人がね、あのあいつはダメだみたいなね、あいつはやばいみたいなあの話にはならない。そうです、ああ殺されるでなんですけど、キャラクターの場合はちょっと違って、キャラクターの場合はそのキャラクターが例えばそのなんかポルノの宣伝をしていたりとか、あの例えばなんかその政治的な発言をしていたりみたいな絵を作って出したりとかすると、そのキャラクター自身にみんな印象があのついてしまって、キャラクターがあのなんだろうな、あの一体化しちゃうんですよね、そういうものと。で、あのそういうあの意味において、あのこれは既存のライセンス使えないなと思って、あのちゃんとあのデザインすることにしました。愛着を持てるように。そうです、そうです。で実はあのキャラクターっていうのは、そのあのキャラクターを通してみんながその活動してくれることによって、みんながそのキャラクターを愛してくれたりとか、あのそれによって何かしたいっていうその気持ちとか、そういうようなものっていうのが育っていくことっていうのはすごく大事で、でそれをちゃんと僕らが守れるようにしないといけないと、あのでそうなると、あの僕らある程度その、まあ、要するにあの、まあ、ひどいことというか、そういうその、うん、なんだろうな、キャラクターに対してあの気持ちがある人を裏切るようなことを、ね、あのやる人たちに対してある程度コントロールがないとあかんと、うん、あのいうことなんですね、まあ、例えばそのあの、まあ、それこそね、あのピンクチラシとかそういうのね、あのに使ったりとかいうような、まあ、そういうのはあの言ってやめてもらえるかはあの別としてね、あのやらんといかんと。で、まあ、じゃあ具体的に何ができるのってことなんですけど、まずその1000万円、前年度のですね、収益が1000万円以下の、団体ですね、もしくは個人、による、二次創作が、まず、できます。で、これ超えたらダメよってことじゃなくて、超えたら、相談してねっていうことです。であとはですね、まあ、いわゆる二次創作同人とかのですね、アクティビティっていうのは日本ではすごく活発なんですけど、ね、漫画描いたりとか、ゲーム作ったりとか、まあ、フィギュア作ったりとか、いろんな、活動があります。でこういうことも、当然していいよと、ね、いうことですね。で、まあ、いわゆる技術的なデモであるとか、まあ、日本だとそれこそその何だろうな、学会とかで発表しているような、バーチャルリアリティの技術者とかそういう人がなんか新しいデバイスを作ったりとかするんですけど、そういうののプロモーションとかのためにキャラクターを使いたいみたいなのがあるんですけど、まあ、そういうこととかで使ってもいいよっていうことですね。まあ、とにかくやっぱりそのなんだかんだ言ってね、箱が出てるんじゃなくて可愛いキャラクターが出てるだけでなんとなくみんな見てくれるので、そういう意味でも、まあ、ぜひ使ってねということですね。で
じゃあ何ができないのってことなんですけど、まあまあ、反対にいわゆるそのセールスの、ね、キャップを超える人は、相談してねっていうこと、あとはオフィシャルプロダクトとしてそのキャップを超えて一緒にやろうという場合は、なるので、オフィシャルプロダクトじゃないのにオフィシャルだよっていうようなことをですね、ちょっと偽ったりとかするのはダメよとか、まあ、あとその不適切な、使い方ですね、まあ、これは例えば、まあ、なんかエッチなやつとか、エッチなやつとか、まあ落ち着け、はい、とか、まあ、そういういろんな、なんだろうな、いくつか の、こういう使い方はしないでねっていう、のはあります。でこれも全部ライセンスに書いてある。で、まあ、あとはそのいわゆる政治的なメッセージを発信したりとかするときに使わないでねっていう、そうね、のがあります。で、まあ、それでですね、ユニティちゃんライセンスはこのロゴがありまして、でこのロゴが一緒についてきます。でこのロゴを、貼ってねっていう、そういう、感じです。まあ、貼ってねというか、これ画像としてあるので、うん、ユニティちゃんを使ったコンテンツを作る場合とか、UCL の、ユニティちゃんライセンスの、コンテンツを使う場合は、これが、まあ、見えるところにちゃんと貼ってねという、うん、これ全部英語でこのきちんとした説明がですね、ついているの で、それに同意してくれたらデータがダウンロードできるようになっているの で、ね、まあ、そこを見てくれてもいいし、その中にこの画像も入っている、そうです、パッケージ、ユニティちゃん のパッケージのデータの中にも入っているので、うん、はい、でもう一つがですね、まあ、ざっくりなんですけど、まあ、例えばこれちょっと、まあ、どうせというかですね、絶対聞かれるだろうなと思ったので、まあ、先に言っとこうと思ってですね、うん、このキャラクターを使って、まあ、このキャラクターを改造して、なんかその自分のキャラクター作ってもいいよという、うん、まあ、いいんです、これやってもいいんです、全然やってくださいと、うんうんうん、ただ、その場合はですね、そのこのユニティちゃんライセンスを継承してねとい う、うん、いうことになります。初音ミクと、はい、秋田ネルみたいな感じですよね。そうかもねそうかもね、うん、そうですね。で、まあ、あとはですね、これ、まあ、要するにこの別のアプリとか別のエンジンとか、例えばもうざっくり言うとアンリアルなんとかとかアンリアルなんとかで使っていいですか、まあ、これもいいよと、でいいんだけど、その時もこのユニティちゃんライセンスを、継承してねと、いうことになります。で自分でその作ったものを公開してもいいけど、 UCL のなんだろうな、ライセンスで公開してね、これはこの辺は GPL と考え方が同じです、うん、でオフィシャルコンテンツ作りたいという場合は、これも相談乗りますので、まあ、聞いてくださいということです。コラボレーションですね。コラボレーションですね、はい。でちなみに、僕らはすでに、ユナイトジャパンではノートパソコンを、作りました。ユニティちゃんノートパソコンを作りました。画像がないね。あ、そうだ、画像がないね持ってこようと思ってたんだけど重すぎてね、うん、まあ、それでですね、じゃあ、早速なんで、詳しくはウェブで、じゃあちょっと使ってみましょう。すいません、まだ終わりじゃないです。まだ終わりじゃないです。使ってみましょう。これでこれちょっと起動して、ああ、いや、はい、今のはちょっとこう、はい、ね、あ、じゃあなんかこう新しいプロジェクトをせっかくだからちょっと作ってみましょうか。なんか切れちゃってるけど。あれ、あ、切れちゃう。ちょっと待ってね。そうか。ディスプレイで、ミラーリング。OK。はい。で、ちょっと画像が大きい。もう少しこれ、変更でもう少し大きい画像になるかな。大丈夫かな。ちょっと待ってね。あ、ちょっと待って、これもう一個サイズが大きいやつにしてみます。これでじゃあちょっとやってみましょう。よし、じゃあちょっと待ってね、このスライドを変えて、で今ちょっと新しい、プロジェクトをユニティちゃんデモ3かな、これでなんかちょっと作ります。で、これが、あれですね、ユニティちゃんですね。そうそうそう、これが、これ、あ、ちなみにこれがユニティブルーです。これですね。これスクミズブルー。これがユニティブルーです。はい、我々はもうこれスクミズブルーと呼ぶことにしました。はい、はい、はい。で、でですね、ここに、このユニティちゃんのですね、ウェブサイトに行ったらダウンロードできるデータがあるんですけど、データがあるんですけど、それをちょっと入れてみたいと思います。でちょっと僕は別のところにあるので、こんな感じで、こちらね、これが、
こんな感じの、Unity パッケージがダウンロードできます、うん、でこれをですねドラッグ&ドロップでちょっと入れてみましょう。よいしょっと、はい、はい、そしたらですねこんな感じでいろいろと入ってます、英語のライセンスもあります。でこんな感じでアセットがわーっとこう入ってて、でこれをインポートとやります。モーションデータが重いですね。そうですね、モーションがちょっと大きいですね。でこれで今インポートができました。こんな感じで、もあるんですけど、でこれでプリハブでこのユニティちゃんをねドラッグ&ドロップでおいって入れると、こんな感じでもうこんな感じでもう、ポローンと出てきますね。全部設定されてます。でねなんかね、ちょっとした、問題が実はあってですね、ちょっと待ってください。ちょっとまあこうよいしょと、あのカメラをくるっと回してみます、ね。まあ、こんな感じでもうあの動いてるんですけど、これなんかあれなんですよね、ユニティちゃんちょっと寝起きが悪いのか、一回ねなんかね一回あの一回ね落としてからやると頬のレイヤーがなんか戻るっていう、ちょっとこれは後で直すんですけど、こんな感じです、ね。はい、ちょっと眠そうな顔さっきしてましたね。一回落としてあげないと、うん、あの眠そうな顔してるんですね。これあの多分なんかシェーダーかなんか のバグなので、あの次のバージョンで直します、うん。まあ、こんな感じでもうポンと押せば、あの入れれば出てきちゃいます。でですね、まあ、このジャギーとかがこうちょっと出てるんですけど、こういうのも、まあ、あのクオリティセッティングとかでですね、こういいクオリティにすると、うんうん、クオリティセッティングか、エディターのクオリティセッティングちょっと高いやつにしましょう。これ高くするとファンタスティック、こんな感じで綺麗な、線になる。これはファンタスティックユニティちゃんになりますね。ファンタスティックユニティちゃん、はい、普通のユニティちゃんもファンタスティックですけど、はい、メガファンタスティックユニティちゃん、そうですね、なりましたね。でこれで、まあ、アニメーターとかですね、いろいろあります。で例えばこれユニティちゃんのロコモーションですね、ここにあよいしょってこう放り込んであげると、よいしょって放り込んであげて、で、スクリプトがいくつかちょっとついてます。スクリプト、ユニティちゃんの、まあ、コントロールスクリプトですね、まあ、これサンプルです。単なるで、イズキネマティックをちょっとオンとかにすると、カメラを少し引いてみましょうかね。でこうするともうなんかあのこんな感じで動き回ってですね、あの歩き回ったりとかしますね、うん、はい、うん、こんな感じで、かわいいですね。よいしょよいしょ、ジャンプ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 、なんだっけ、クリックだったっけ、こうか、あそうです、ね、うん、ジャンプこの辺にあったっけ、ジャンプ、ジャンプど、何って書いてあります。ゴートアワンダ、ヒットスペースワイルランニングか、走ってる時にスペースを押せってことなんですね。走ってる時に、あ、ジャンプしたけどカメラが追従してない、ちょっと待ってね。カメラをじゃあちょっと彼女のこの中に入れちゃおうか。ちょっと乱暴だけど、これで走ったり、回ったりで走ってるうちに、走ってるうちにスペースを押すとこんな感じでジャンプします。見えた。お、はい。はい、見えますね、はい。まあ、こんな感じで、まあ、楽しく使ってくださいという感じなんですけど、顔の表情の、コントロールもあります、うん。で他にも、ね、ポーズとかも、ね、いろいろあるんだけど、まあ、これこの中に入れてみようか。で、もうちょいカメラをちょっとせっかくなんで表情だから寄せちゃおうか。よいしょっと、はい、よいしょっと。で、表情も、フェイシャルアニメーションとしてこれ結構いろいろあります。で簡単なスクリプトをちょっと用意していて、まあ、別にこれ使わなくてもよくて、単純にもうメカニム の、コントロールでできる、このフェイスってこのセカンドレイヤーですね、ここでにこういろいろとフェイスの、要素を入れておけば、もう動いちゃうんですけど、これでですね、ちょっと待ってね、フェイシャルのアニメーションをよいしょっとよいしょっと入れて、でこれは単なるあれですね、デモというか、なんですけど、怒ってるやつとかちょっと、よいしょっと怒ってるやつとか、
デフォルトのやつとか、笑ってるやつとかですね、なんか適当にこう彫り込んでみましょうか。でこれで、再生すると、まあ、これあのここにちょっとボタンがこんな感じで出てくるやつで、これでこう表情が、変えられますけど、単純にメカニムでトランジション変えあのしてるだけなので、あのもう普通に使えます。まあ、こんな感じでいろんなあの表情が最初からあるので、これ使ってですね、アドベンチャーゲームを作ってもいいかもしれない。そうですね、でちなみにあのリリースされてからですね、リリースされたのが月曜日の、夜の17時なあ19時なんですね、19時なんですね。で、それから、昨日の朝までだったっけ、昨日の朝、の段階でもう2万5000ダウンロードって、たくさんの人がですねもうダウンロードしてくれていて、あのゲームとかも結構実は作ってる人がすで、にいたりとかします、ですね。まあ、すごいあの簡単なものですが、あとボイスもあります。ボイスもありますね、これ。いけ、こんな感じで、いろいろ、こんな感じでいろんなボイスがやったー、ありますね。で、やっほー、これもまあ、あのもうすぐ君に会えるよ、こういう感じで、まあ、君の夢一緒に叶えよ。他にも走ってる時の声とかね、こんな感じで、ちょっとこれループで聞きたくなっちゃいましたけどね、こんな感じで走ってる声とかもあります。やっほー、まあ、いろいろあの 声素材もどんどん増やしていくので、なんかそれリクエストとかも受け付けたりしてね、そうですね、やったりしたりですね。まあ、こんな感じでいろんな、あのものが入ってますですね。でポーズとかも結構いろいろ入ってますね。でライセンス あのデータもここの中に入っているので、まあ、これ使ってねっていう感じですね。ロゴもここの中にあります。ロゴのガイドラインとかもあるので、これは日本語ですけど、ロゴのガイドラインとかもあのこんな感じで、どういうふうに使ってねみたいなのがあったりするので、まあ、これを使って、やってちょうだいねというそんな感じです、はい。非常に自由な、ライセンスになっているので、ぜひ使ってくださいという感じなんですけど、僕らも実は、サンプルのアプリケーションを1個作ってます。でこれは Unity ちゃん AR というやつでですね、Unity ちゃんと一緒に写真が撮れますね。写真が撮れるアプリです。でこれからユニティちゃんのこれからなんですけど、ユニティちゃんのこれからなんですけど、まあ、服とかね、武器とか、あとステージとかオブジェクトとかも、ね、はい、あの作っていきます。他にもモーションとかボイスもそうだし、で僕らゲームジャムやったりとか、フィギュアでやったりとかですね、あとコミックマーケットですね、日本のコミックマーケットにも出店しているので、コミックマーケットでいろんな、まあ、グッズを作って出したりね、そういうことを信じられないことをオーダーしてきて、はい、今ね、次のコミックマーケット86かな、そうですね、すごいことをちょっと今、プランニングしているので、あれはこの短期間でやれなんて正気の沙汰とは思えない、まあ、いつものことです、ね、いつものことですね、いつものことです、はい。そんな感じであのどんどん盛り上げていくので、あのよかったらぜひ、使ってください。で、まあ、僕たちのプレゼンテーションは大体これで終わりなんですけど、あのご質問とかあったら、受け付けたいと思います。はい、はい、はい、あ、はい、じゃあどうぞん、はい、ちょっとだいぶゆったり伸ばしてみやってたけど、火曜日にダウンロードしてみたんですけど、はい、GJET ファイルにできていて Unity パッケージじゃなかったんですよ。なんか学習を解いてもなんか使えないし、どうなってるかなと思って。すいません、あの質問がよく分からなかったので、その、はい、Unity ちゃん そのソースデータをダウンロードしてみたんですけど、はい、それが Unity パッケージじゃなくて GJET ファイルで、あ、 ZIP ファイルになっててほしいってことですか、はいはい、GJET になってて、あ、GZIP、解いたら、あ、GZIP、あ、今直ってると思います。そうです、今直ってると思います、はい、ありがとうございます。質問はあの火曜日にダウンロードしてみたら GZIP 形式になっていたということなんですけど、多分なんか あのサーバーがアクセスが集中しててなんか動作がおかしくなってたことが あったみたいなので、今は普通にドットパッケージ、あ、ユニットユニティパッケージでちゃんとダウンロードできますので、もう一回チャレンジしてみてください、はい。他に、ご質問がある方いらっしゃいますか。じゃあそちらの
Oh yeah, sure, sure, yeah. はい、どうぞ。아예저기지금유니티짱캐릭터가저거한명이잖아요나중에추가로또늘리실생각있으신가요예또아리마스아はい아ありがとう아아노前のところに아노キャラクターのたくさん並んでるのがあったと思いましたけど아노僕らも世界観をどんどん拡張してって、はいあの作っていきますので、ただ僕らが作るのを別に待たなくてもいいんです。なのでもし作りたいなと思ったら、作ってくれればと思います。ありがとうございます。他には、ございますか。じゃあそちらの奥の方。あのすいません、今までなんかライセンスに関していろんなことを話してくれたんですけど、あちょっと整理すれば、私が例えばあの 3D 背中から見る 3D シューティングを今企画しています。その時この主人公のキャラクターをユニティちゃんに誓って、はい、あのライセンスの部分が最初起動する時にユニティちゃんのロゴを入れるだけで、はい、自由にフリーダウンロードゲームを作っても大丈夫とこと 話になるんですか。はい、そうです。あ、そうですか。はい、ありがとうございます。はい、ロゴを入れてください。で、まあ、あの売上があの一定以上 の状態になったら、あの なった時に、そのというか、まあ、大きな会社さんとかですね、まあ、そこそこ大きな会社さんとかでこうやりたいと、はい、いうことになった時には教えてください。でも個人の方とか、そんなに、大きい、ものじゃないと、いうことであれば特に僕らに連絡いただく必要はないです。ロゴ入れてあのもう使って、好きに作ってください。さっきあの10万円と書いていたん、1000万円です。あ、1000万円ですか。はい、はい、分かりました。はいはい、ありがとうございます。なんだユニティ あのフリー版とプロ版 あの区分けと一緒です。あとですね、あともう一つちょっと補足をすると、まあ、大きな企業さんであっても技術デモとか、まあ、特にそういうその売り物というかね、あの本当にバッツリ作るゲームじゃないもののために使うときは別に使っても構わないですし、そういう使い方は全然問題ないです。あ、そうですね。で、まあ、あのこのスライドもそうなんですけど、ブログの中にはあのいろんな画像とか、ユニティちゃんの、設定とかですねあります。これ全部同じ、ライセンスで公開していますので、それでも好きに使っていただいて結構です。はい、他にはございますか。あ、じゃあそちらの方。ちょうどぐらいちょっと恥ずかしい質問ですが、はい、ユニチちゃんの装備破壊、つまりユニチちゃんの服が破壊で、はい、破壊する、破壊ができるですか。あ、ユニティちゃんの服を脱がしてもいいかということですか。いえいえ、質問は RPG とかで、はい、ダメージを、あ、はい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 、で装備が破壊する状況で、はい、はい、うん、その質問は、の回答は、いいですっていうのと、いいんですけど、それなりにその節度を保って破壊してください。はい、まあ多分僕が言いたいことは分かると思います。はい、ありがとうございます。はい、他にはございますか。じゃあ質問も、ないようですので、これで終わりにします。本日は聞いていただいてありがとうございました。